さんこんにちは、しおりんチャンネルのしほです。はい、というわけで今回ですね、私のあの体力測定みたいなのをやっていきたいと思います。でね、私が今持ってるこの縄跳びを使ってね、体力を測っていきたいと思います。はい、今ね、ウーマのスタジオに来てるんで、じゃあ何回跳べるかにしようか。うん、はい、やだなって思った。あ、やだなって。やだの？縄跳び好きなの？実は体力ないですよね。そう、体力ないんです。実はそんなにあの得意じゃないもんね、縄跳びも。でも好きだよ、楽しい、好きだけどね。得意ではない。何回跳べるかやってみますか。はい、入ってる？動画跳べないからね、期待しないで。いいよ。まず何を跳べばいいですか？ん、まず何を跳べばいいか。普通の前跳びを何回跳べるか。いいね。スタート。何回跳べばいいの？跳べるだけ。もうなくなったね。行ってないぐらいかな。これ飛べないの、私って。え、これ飛べないの？100ぐらい行くと思ったけど。100ぐらい行くと思ってた。ねえ。飛べないの？しょうがない。待って、若い若い。お姉ちゃんいたのかなっていう感覚で見ちゃう。20。35。50回食べました。100回じゃなかったの？まあいいや。なんか私顔色が悪く見える。そうだね、ちょっと照明のせいでね、別に翔ちゃんの具合が悪いわけじゃない。すごいなんか紫っぽく見えない。縄跳び50回飛んでね。顔色が悪くなっちゃったり。はい、じゃあもう次は何を取ってるんですか？苦手な二重跳びいく？こんな疲れてるのに、一気にやっちゃダメよ。休憩すると飛べないから。困った。いやー、ねえ、何回飛べ、突っかかるまで。あ、違う、あの間に挟む前跳び何回？何回でもいいよ、それは任せ。どうしよう。大丈夫？少し休憩する？せーの。2回か。待って、もう一回、分かんない。分かんない。10回9回か10回9回か10回止めました。イエーイ。まあいいです、翔ちゃんにしては上出来です。もうちょっと前まで全然飛べなかったからね。前まで3回飛んで喜んだ。そう、3回飛べたって喜んでた人がね、やっと10回まで来れたね。イエーイ、10回飛んだ。はい、じゃあ次他何ができるの？リズム跳びとか、矢跳びとか。矢跳びできるの？でできるかな。矢跳びってさ、これの繰り返し。そうちょっとやってみる。よいスタート。7回でした。でもママもっとできないかと思ってた。なんでこんなできないの？待って、学校だったらもっとできた。そっか、あ、そうだよね。この縄跳びね、あの初めて使ったわ。そうなんで、一応ね、しおちゃんのために言っとくと、この縄跳びはママがね、スーパーで買ってきた縄跳びなので。しかもスーパーだろ。でも100均じゃないんだよ。でもどうせ500円くらいでしょ。180円。なんで安くていいじゃん。やだ、安いよ。もっと重くてさ。そうね、重い方がやりやすいかもね。リズムするのがやりやすい。はい、じゃあ次なんかできるのある？リズム跳びやってみて。じゃあリズム跳び飛んだ。リズム跳び簡単だよ。すご
ごいね、100回いっちゃうよ。いいよ、まだ100って数字に到達してないからね。いや。え、二重跳び100回やってるの？できるわけないじゃん、二重跳び100回おお。数えてないんだけど。数えてないね。おー、すごいじゃん。33? ミミが数えてくれてた。楽しく言ってないの？でもやっぱ紫色に見えるかもな。ちょっとね、色が照明のせいだから大丈夫。ちょっと赤っぽく見えるね、照明だな。疲れた。まあでも本当得意じゃないのでね、前もって言っとくと。縄跳び企画はね、初めてだね。得意じゃないからできなかったんだけど、しおちゃんちょっとね、俺も来年から運動会とかでも縄跳びがね必須なんですよ。もうだからね、縄跳びどんどん練習していかないとね、いけなくなっちゃって頑張んないとね、あや、なんだっけ、あのはやぶさとかできるようにならないといけないんだけどね、なかなか難しいよね。無理だ、はやぶさ無理か。でも運動会までにできるようになってほしいわ、はやぶさ。コツが、なんかコツとかあんのかね、はやぶさ。あー、もうダメになってる、やばい。体力ないからな。あー、もう無理。もう無理ね。疲れた。はい。やばい、私もう止めないね。ね、少しだけだけど。はい、カーボーイ。いや。はい、というわけで今回はですね、あの縄跳びの体力検査をしてみたんですけど、はい、疲れました。お疲れ様でした。お疲れ様です。はい。まあでもね、もっとできないかと思ってたのでママは、まあ予想よりかはできたかなと。まあこれから徐々にね、練習してステップアップしていけばいいと思います。なんで私がなんか縄跳びできないやろう。いや、なんかやっぱだってできる子はもう本当できるからね、縄跳びはね。だって学校でさ、お友達とか結構はやぶさとかバンバン飛んでるでしょ。見て、あれ、いくよ。うん。何それ。何それ。なんだ、何それ、手品。できるんだよ。何、もう一回やって。ああ。見て、ここ結んでるけど。皆さんもぜひ縄跳びで体力つけてみてください。はい、それでは、うん、バイバーイ。私一時期縄跳びハマったのよね。それで痩せたんでしょ。そう、縄跳びもあるのね。そう、いい運動になるよね、縄跳びね。いい運動なんだけどさ、うん、やっぱ体力は、あの体力はないけどね。体力ない、すごい暑い、暑すぎて。お疲れ、バイバーイ。お疲れ。グミペア、三時だおやつだ。